いやー、刹那圭介だよ。お、そもそももう普通の挨拶です。戻すんかの。別にいいじゃないですか。なんかせーのっていうのもちょっと飽きてきたんで、もう元に戻してしまおうかなって思いまして。もうお前飽きるの早いの。いや、お見直しバックステップ神様だ。やっていくぞ。今回のどっちの操作だったっけ。前回どっちが操作しよったっけ。すげえ忘れた忘れたね。わしやっていいか。どうぞどうぞ。どっちの回か全然覚えなかった。忘れた前回のパートン見返すの忘れた。バックステップの神様さんが操作でやっていきたいと思います。いくぞ。ね、今回は言った通り、事前に話しておいた通り、あのめんどくさいハウスの攻略をやってもらいたいと思います。わかった。いろいろあったもんの。確かこいつがクイズ。イエーイ、クイズしようぜ。第一問。幻の大地、日本には都道府県と呼ばれる町の集合体があるんだが、全部でいくつかあるか知ってるかい。これは簡単だ。47都道府県。そうです。1都1都2府43県やね。これ大正解。それじゃあ次の問題だ。第2問。まだ幻の大地日本って言葉好きなんかこいつ。幻の大地って使う意味あるのかの。あ、この世界では日本っていうんがちょっと都市伝説的なもんなんだかもしれませんね。このブラッドクリスマスの世界観だったら。なるほどの。中部地方に含まれないのは次のうちどれだ。あ、群馬ですね。群馬は関東圏ですから。そうじゃの。これはまあ簡単じゃ。大正解。それじゃあ次の問題だ。最終問題。お、最終来ましたよ。幻の大地日本にて。あ、幻の大地ほんと好きやなこいつ。最も長い川で言ったらどれよ。これも簡単。信濃川です。どこにあったっけな。石川県だったかな。その辺は覚えてないけど信濃です。大正解。よし、君はこの先に向かう資格がある人間だ。やるじゃないか、さつなけすけ。これは中学生の地理レベルだったかな。中学生の地理やね。あ、これ知っとる、これ知っとる。あれ、ん、どうしたんじゃさつなけすけ。俺の知ってる限りじゃね、こうゆっくり歩いてからブーンって飛んでここに来るんですよ。そしてここにおるときに話しかけたらスイカ取ってこい言われるんですよ。そんなゲームだったのか、めんどくさいレジェンド。そうなんですよ。お、おや、この左上に見れるのはもしや誰かは知ってるのか。知ってますとも。なんだろう、この感覚。もしかしてどこかでお会いしたことあるのでしょうか。こいつ誰じゃ。フローラさんですよ、フローラさん。騎士団の団長さん。前作も出てきました、のんの王子をサポートしてくださった優しい方です。ここはハイにしといてください。わかった。いや、ハイでしたか。でもどこで。もうなんかパラレルワールド的な感じになってますやん。なんかそういうところちょっと作者さんのなんか面白い配慮ですね。そうじゃの。じゃあここやると、確かポケモン、じゃあポケモンじゃなかった。ああ、もういいや、やる。レッツゴー、テッドバトルしようぜ。やるぞ。こいつ見たことあるの。あるね。あ、簡単に倒しちゃった。簡単に倒せるにも程があるようなくらい鏡落ちに入った。問題なかった。なんでこいつまで消える必要があるんや。おかしい。こいつは指示出してただけじゃ。トレーナーじゃろ、指示出してただけじゃろ。おかしいよね。あ、めんどくさいけどこれもやっちゃいましょう。めんどくさいけどな、編集頼むぞ。めんどくさい冒険が始まる。ゴゴゴ、めんどくさい伝説がここに。カムオキがだるい質問を終えたら、ヘビゴマはりくどい試練の道へ。エロボンってさせなし筋、早渡せやメイド勘違いすんだとんそ。
地味に痛いな右さいらの階が隅々調べるんじゃねえいい加減にしろよ低学でかもあんなにおな、なんという忍耐力、なんという精神力、あなた、まさか。え、忍耐力とか精神力とかじゃなくて、わしら、酒飲みながら、威嚇いながらおっしゃっただけじゃか？もう完全にリラックスしてましたもんね。収録のことを忘れてリラックスしてましたもんね。いえ、なんでもありません。負けを認めましょう。あなたは紛れもなく王様を救うにふさわしい存在だ。なんか簡単に手に入ったね。あの、めんどくさいレジェンドだったら、こっから、素直に返してもらわずに戦闘入るとこなんですよね。この地図じゃ、まあ、めんどくさいレジェンドとはまた違う地図じゃったんじゃのうな。さあ、救ってください。王様はあなたの手で。けどね、すんなり受け渡してくれるっていうのは、それはそれでね、ちょっと怪しさ点があるんですよ、俺の中じゃ。確かにの。この王様起き上がって襲いかかってきたりしたらちょっと怖いの。そうなんですよ。いけるんかな、このまま。王様、隣の執事、あなたの椅子、勝手にプレゼントとしてサンタに提供してましたよ。いいんですか、それで。なんということだ。素晴らしい。この私を救ってくれる者が現れるとは、うん。救ってくれる材料を持っとった隣の人ですけどね。ありがとう。本当にありがとう。やつに300回も話しかけるとは暇なのだな。理解してるね、お前。隣のやつがポーション持ってることを知ってるよね。こいつ、わしが試したんじゃろうの。つか、助けたのに、その言い方はないじゃろう、暇とか。報酬などないが、世の投げキスだけでも受け取ってくれ。ちょっと、バクゼムの神様さん、ちょっといきなり俺、吐き気し始めたんですけど、大丈夫ですか？わしもちょっと吐き気が、酒のせいかの。酒のせいではない。この酒はうまい酒だ。ダメージを受けた。何してくれてんの、こいつ。さらっと。そうだ。先ほど玄関から左に行ったところにある部屋に、私の息子が帰ってきたらしい。まだ暇なんだったら会っていくのよいぞ。このじいさん、投げキスでダメージ与えてきた上に息子と会ってほしいみたいなことを言いやがって、クソ勝手な野郎だよ。あと、お前はクビ。少女と数百回話す作戦大成功だぜ。悪どい人間ばっかりあのこの城は。本当ですね。なんか嫌になってきますよね。あ、お、これってもしかしてお前の言う、そうですよ、の王子。え、彼に話しかけてしまうと取り返しもつかないことになるかもしれません。話しかけますか？何これ。何これ。え、こんなゲームだったな。何か起きてるんじゃ。話しかけるわけないじゃろ、そんなの。セーブです。セーブしてください。おうよ。この異空間のねじれが起きそうみたいな展開なんなんじゃ。なんでしょうね。え、自分ともう一つの自分が出会ってしまう。それはこの世界のタブー、宇宙の法則が乱れる。わあ、なんか世界観がどんどん変わってきた。なんでこれ、これなんじゃこりゃ。なんとこの展開、めんどくさいレジェンドにありました。なんじゃと。あったんか、そんなにゆっくりになったことか。はい、まさか
か、のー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 おうちに、そんなことされるとは思いませんでしたが、あとバックステップの神様さん、左上のやつ開いたら、もしかしたら滅びの歌始まるかもしれませんが、それでもいいですか。わかった。度胸を一発やってみる。気がします。まだ続いとったがな、この状態で戦いとはないわ。せめて倒したことあるやつだったらカットしたのにな。好きだよ。それ俺が面倒くさいレジェンドでやったネタ。さて、大幅に時間食ったんでどんどん進んでいくぞ。そうですね。なんか可愛いのが出てきましたね。そうじゃな、こいつはもう殺したくない、できれば潰したくないようなやつだったがの。でも覚えてもらうぞ。女の子やけん強いんかな。あ、まあそこそこ強いっちゃ強いかなぐらいの感覚です。でも倒せる、問題なしング。おっとと、MP 回復きました。あー、2連続できましたね。予想外だったの。じゃあもうこの上3体ぐらいおったが、行くぞ。行ってください。あと1体目、何が来る？バイトのサンタ。こんなバイトがおったらわし年中無休で働くぞ。もう毎日がクリスマスであってほしいレベルですね。まあ普通に攻撃、燃やす。女の子でも燃やす。おっと、向こうがやばいの。向こうちゃんがやばいの。単体でかい。なにこれ、習いたての歌。
習い立てたのよりここも眠くなるぐらいのうまいんじゃ。すごいなこの人、すごいサンタだね。うん、サンタさん眠らせてさプレゼント配れんようになったらどうしてくれるんだろうね。そう考えたらちょっと悪夢じゃの、ここ地域で悪夢じゃの。エクスプロージョンあんま聞いてない気がする。なこれ暴力下げてきた。これはちょっと回復取った方がいいの、仙台回復これよっしゃ。あ、倒したね。回復したらまあいいか、いいっすね。ティータイムってなんじゃレンディア、結構お楽しみじゃの。ティータイム回復系と見た。あー連続だったー。こいつ前戦ったことある。くそ、回復スタンが結構役に立ったの。これ全体回復が良かったの。そうですね、問題なかった。さて最後、これ前見たっけ。見たね。シーナサンタだったか、もう読み方がわからんとか言ったね。あの1体目と3体目が可愛いやつで、2体目がすごいグーパンしてくれるやつだった。だから真ん中のやつも可愛いやつだったらよかったのにの。オセロの原理じゃないですか。挟んだら中のやつもその色にひっくり返すみたいに。誰だ、誰が来たよ。男の子っぽいのが、男の子が来ました。なかなかテイルズに出てきそうな感じじゃが。すいません。誰かっこいい、サンタ協会のアルと申します。トナカイです。こんなかっこいいトナカイおったら不女子がブーするぞ、鼻血ブーするぞ。え、トナカイなのあんた。はい、何か疑問でも。トナカイっぽくないよ。いえ別に。それで質問なんですけど、お二人先ほどから見てると凶暴化サンタをどんどん倒してますよね。もう名前が知り渡ってるのか。ええ一応。どうしてそのような力が。他のサンタたちは5人以上で力を追ってやっとの思いで凶暴化を倒しているのに、あなたたちの強さは不可解です。顔も見かけることではないし、先ほどから魔法を使っています。魔法は凶暴化サンタか一部の人間しか使えないはずですが。え、そうなんじゃ、サンタ使えんのじゃ魔法。もしかしてあなたたち人間なんじゃないですか。な、何言ってんのよ、そんなわけないじゃない。ロボット化しました。レインではこういう嘘のつくの苦手なタイプらしい。やっぱり。やっぱりって何よ、人間ないって言ってるのよ、殴るわよ。悪いことは言いません。早くこの世界を出てください。サンタの世界に人間はいてはいけないんです。そんなこと言おったね。なんとかモンロー、何リンモンローだったか忘れたけど、私たちも出たいんだけどどうやって出るか分からないんだ。それなら私がお手伝いよ。別にいいわ、私たちは凶暴化の原因を突き止めるためにサトシにやってきたんだから、帰るなら問題を解決してからよ。原因を突き止めに。私はてっきりサンタに頼んで遊び半分で来たのかと。こんな状態なのに遊び半分で来させるのはどうなのよ。そうだね、それもそうですが、しかしつまりあなたたちはサンタの誰かに頼まれてこちらの世界に来たということですね。なんとかモンローね、ナリリンモンローだったっけの。まあそうなるわね。それは許されない滞在です。そのサンタは掟を破り人間に迷惑までかけている、捕まえなくてはならない。そのサンタの特徴などを教えてください。名前はちょっと忘れ気味なんだけど、ナリリンモンロー、ナリリンモンローだったかな。わかりません、何やったっけな、何リンモンローだったっけな。マスター、ハゲだったかしら。嘘ついてる、真面目に答えてください。いや、もしかしたらハゲなサンタがおるかもしれんね。ハゲなサンタはこの世にいないみたいな固定概念を持たないでくだね。死んだわよ、凶暴化に襲われて。だからあの子のためにも私たちは凶暴化の原因を突き止めたいの。そうでしたか、いい人たちなんですね。まあね。ねえねえ、どうして人間はサンタの世界に来ちゃいけないの。詳しいことは言えません、教会の決まり事なんです。人間たちの夢を崩さないようにとか、そんな理由でしょ。こんな黒い世界を目の当たりにしたら全国の子供たちの夢が壊れるわ。いや、いつも黒いわけではないんです。
ともかく私たちはまだ帰らないから、よければ教会には黙っててもらえる？わかりました、構いません。ただ今のサンタシティに入るならば命を落とす覚悟は必要です。現にサンタ教会の者たちは多く命を落としました。え、正常なサンタさんたちもサンタシティに入ろうとしてみたの？ええ、6時間ほど前にサンタ教会の特別 対策班が30人かかりでシティの大捜索を行いました。もうほんとバイオハザードみたいな感覚ですね。黒いわ、ある年齢対象、年齢制限なんぼなんだろうな。でも一人も帰ってこなかったんです。一人も？町には何かあるのでしょう。それも間違いありません。ただ我々サンタ教会の力では探索はままならないのです。まあきっと大丈夫よ。話を聞く限りは正常のサンタの戦闘能力って大したことないみたいだし、私には魔法があるわ。そうですか、わかりました。ではくれぐれもお気をつけて。なんかやばい世界なんじゃの。そうですね、ほんとやばそうですね。とにかくセーブがしたい、セーブがね。おお、また謎が増えたわね。え、魔法を使えるのが凶暴化サンタと人間だけって話、なんでサンタが凶暴化すると魔法が使えるのよ。意味がわかんないわ。確かに凶暴化させた張本人が魔法を使えるようにしてこの世界を征服しようとか、そういう話になってきとんかな。やばいの、それだとしたら。確かに。ね、周りでサンタがうろついてるんですけど、悠長に話してて大丈夫？とりあえずサンタシティに着いたわね。失礼。もうクタクタだよ。そうね、休める場所を探したいわ。きっとあるよね、探索してみよう。とりあえずセーブ化したいんです。そうじゃそうじゃ、セーブポイントを探せ。お、あったぞ。何の部屋か知らんが、あったぞ。やったぞ。というわけで今回のプレゼント開封コーナー、イエー。確か今回ノーマルドロップで鏡餅も出てきたけど、まあ見たキャラもう紹介はあまりしないがの。それよりもプレゼントボックス1個だけドロップしたやつを見ていくぞ。ドン！かわいい。どうすか、勝手に死神の声並べて曲作ったんじゃないよ、刹那圭介。